こんにちは。日本語ラーニングのゆうたです。いつもは家の中で話してるんですけども、今日は外で、お友達と話をしてみようと思います。じゃあ自己紹介お願いします。こんにちは。ゆうたの友達のしんせいです。はい、ということで、友達のしんせいくんです。しんせいくんは、高校生の頃に出会った友達です。僕は友達だと思ってます。僕も友達だと思ってます。はい、ということで、友達なんですけども、いつもは自分一人で、ゆっくりお話をしてるんですけども、今回の動画では、ネイティブの日本人同士が話すと、どれくらいのスピードで、どういう言葉を使うのかっていうのを、この動画で皆さんに紹介できればなと思っております。今回話すお題は、タメ口についてです。タメ口は何かというと、友達同士で使う、丁寧じゃない日本語のことをタメ口と言います。なんでこのタメ口についてしんせいくんと話すかっていうと、この前コメントで、日本語のタメ口が難しいっていう風なコメントがありました。それで、考えてみたんですけども、やっぱりタメ口ってすごい難しいと思うんですよね。普通の日本語とはちょっと違うので、そのことについてしんせいくんと話してみたいと思います。じゃあしんせいくんは、やっぱり会社の人とか、目上の人と話すときはすごい丁寧な言葉を使うと思うんだけど、友達同士で話すときによく使う言葉とかフレーズってどういうのがありますか？例えば、なんとかじゃねーとかいう言葉よく使いますね。なんとかじゃねって。はい。はい。これなんとかじゃねっていう言葉、よく使うってことなんですけど、そうですね。例えば、いいんじゃねとか、いいんじゃねとか、それ違うんじゃねみたいなことですかね。そうですね。なんかこう、ことあるごとになんとかじゃねっていうのは使いますね。使い勝手がいいですね。そうですね。なんか、正しい日本語で言うと、例えば、それ、それでいいんじゃないだよね。それでいいんじゃないっていうところを友達同士だと、いいんじゃねいいんじゃねって言ったりしますね。あと、それは違うんじゃないっていうのが丁寧な言い方なんですけど、友達同士だと、それ違うんじゃねそれ違うんじゃねっていう風に言ったりしますよね。そうですね。よく使いますね。あとは、やばいとか、えぐいとかっていう言葉はよく使いますね。その、会社の先輩とか、年上の人に対しては使うことはないんですけど、こういった友達と話をしたりするときは、やばいとか、えぐいとかっていう言葉よく使ってます。はい。で、友達同士で話すときっていうのはやっぱり若者言葉もよく使いますよね。なんか、例えばテレビで出てくるお笑い芸人の言葉、流行りの言葉とかも結構あって、友達同士で話すときはそういう言葉をよく使ったりもしますよね。そうですね。すごい流行ってる言葉だったりとか、ものとかはうん。よく使いがちですね。使いがちですね。はい。そうだね。例えば、お父さんお母さんは知らないような言葉とかも結構若者言葉ではあって、しんせいくんと僕が話すときに使うような言葉をお父さんお母さんに言うと、たまにお父さんお母さんは何言ってんのみたいな。ハテナマークが出るようなこともあったりするぐらい、僕たちぐらいの年齢だと、友達同士で使うタメ口は、正しい日本語とは結構違う部分があるので、そういう意味でタメ口ってすごい難しいんだと思うんですよね。ただ、タメ口はもちろん難しいんですけど、敬語も日本人としてはすごい難しいんですよね。なんか、しんせいくん、敬語難しいなって思ったことありますか？ありますね。なんか、僕、今もう大学卒業して働き始めてるんですけど、実際にその会社の先輩の人とかと話すときには、どんな言葉を使ったらいいのかとか、この使い方合ってるのかなって思うときはよくありますね。確かにそうなんですよね。例えば、大学生までの、もちろん、
中学生、高校生、大学生ってなると、こう先輩とか後輩とか、そういう風な関係性が出てくるので、小学生の頃の言葉遣いとは違うような言葉遣いを少しずつしていくと思うんですけど、それでもやっぱりこう、会社、働く人の日本語、ビジネスの日本語って、全然その大学生までの日本語と違いますよね。例えば、承知しましたとか、分かりましたっていうのを、分かりましたっていうんじゃなくて、承知しましたって言ったりとか、かしこまりましたって言ったりとか、それが、僕も最近働き始めた、最近って去年働き始めたんですけど、すごい日本語って難しいなって思いながら、日々生活してます。タメ口と敬語について今までずっと話してきたんですけど、実際その日本人の僕からしても、その敬語とかっていうのは本当にわからないことばっかりなので、やっぱりその日本語を勉強するっていう上で、もちろんそういったことを学ぶ姿勢は大事だと思うんですけど、あんまりなんかこう難しく考えすぎずに楽しんで勉強してもらえればいいんじゃないかなって思います。はい。僕もそう思います。どっちも日本人でも本当に難しい部分はあるので、あんまり考えすぎずに楽しくね、やっていけばいいんじゃないですかっていうことでした。はい。ということで、今回の動画ではタメ口について話してみました。もし質問とかコメントとかあれば、ぜひお願いします。はい。以上です。バイバイ。